切れない？大丈夫？火通り過ぎちゃったの。切れない。ハサミにする？ん？ハサミにする？じゃあ。ハサミにし。包丁で切ってたか。火入りすぎちゃった。あ、でも赤いところもあるのあるんじゃない？どうか食べています。うん。うん。一回止めますよ。うん。のがいいでしょ？どう？どうですか？うん。うまい。自作アヒージョ。うん。ちゃんと切れてるか。でもバジルがいいね。うん。塩コショウが足んなかったかな。かな。そうだよ、いいよ。
説が湧き上がってくるからね。はい。昨日の夜の星も綺麗だったね。うん、あの後月が出てたよ。でも。